秋の壁面飾りお月見セットの作り方です。まずはお団子の作り方。厚紙に直径4センチほどの円を描きます。それをハサミで丸く切ります。これを型紙にして7つ丸を作ります。一番下が3個、次が2個、一番上が1個です。これを乗せる三本を薄い段ボールで作ります。下の台と上の台は1センチほど重ねます。下の台の丸はカッターナイフで開けます。段ボールの方をくるくる回して開けていきます。1回で穴が開かない場合は2回目3回目となぞるように開けてください。上の台と同じ幅に両面テープを貼ります。両面テープを少しだけ剥がして裏返しにした状態で位置を合わせたら両面テープを引き抜きます。これで三本の形ができました。お団子は膨らみを持たせるためにお花紙で包みます。1個につき半枚のお花紙を使います。お団子が包めるだけの大きさの紙を切り取ったら、残りをふわっと丸めて、糊をつけて貼ります。これを切り取っておいたお花紙で包みます。裏側に糊をつけて、ふわっと包み込みます。7つとも同じように包みます。これでふわっと丸いお団子の出来上がりです。お団子の下に敷く紙を作りましょう。三角形にはみ出すようにします。大きさが決まったら切り取って、糊をつけ、裏側から表に垂れるように貼り付けます。浮き上がるときには、少し糊をつけてください。一番上のお団子は隙間に入るように並べましょう。裏に両面テープをつけます。お団子は連ねてつけておきます。両面テープを取って台紙に貼り付けたら、ここにお団子を貼っていきます。お団子は両面テープを少しずつ剥がしながらちぎり取るようにして貼っていくと効率よく貼ることができます。1段目は少し差し込んで2段目2個、一番上1個と貼ります。次は花瓶の作り方です。まず A4 の特厚上質紙を半分に切ります。両端を2、3センチ折って、角を半分ぐらいまで斜めに折ります。一番下を折り上げると花瓶の底ができます。花瓶の口の部分は先に折っておき、細く三角に折ります。これで花瓶の形ができました。幅1センチの両面テープを裏側からぐるっと一周貼ります。途中で切っても構いませんが、剥がすときにつながっていた方が剥がしやすいです。口の部分は開けておきます。
最初に半分に切った残りの紙の上に貼ります。両面テープをのけたら、口のところに鉛筆などを置き、少し空間ができるようにして貼り付けます。周りの余分なところを切り取ったら、これで花瓶の出来上がりです。裏側に両面テープを貼ります。位置を決めたら、両面テープだけではなく、ボンドや画鋲でしっかりと留めてください。ここにススキや桔梗などを生けていきます。重みがかかっても大丈夫なようにしっかりと貼っておきましょう。お団子と組み合わせて十五夜の飾りに使ってみました。この後ススキと桔梗の動画もありますので、続けてご覧ください。色上質紙でススキを作りました。まず茎を作ります。薄口の色上質紙を使って紙の棒を作ります。斜めに折って、その折り目を自分に対してまっすぐに置きます。巻き始めは少し水のりをつけて、ようじを巻き込みます。こうすると簡単に巻いていくことができます。折り目に対してまっすぐ、できるだけきつく巻いていきましょう。最後は水のりで留めます。これで茎ができました。次に葉を作ります。葉は細長く4回折ります。1回、2回、3回、4回目は細くて折りにくいので、上下ひっくり返して半分ずつ折りましょう。ハサミで切るときにずれないように、両端をホッチキスで留めます。端から斜めに細く切り込んでいきます。できるだけ真ん中をまっすぐに切っていき、最後の方も斜めに細く向こう側へ切り落とします。ホッチキスを切り落とすとバラバラになります。端のペラペラの2枚は使いません。真ん中で開いて1枚ずつに分けておきましょう。今度は穂を作ります。少し小さめの B5 の用紙を使います。半分に折ったら3分の1に折ります。後から両端を切り落としますので、少しずれても構いません。輪になっている方をホッチキスで留めます。ホッチキスで留めた方を向こう側にして、端を細く切り落とします。
あとは幅 3-4mm に切っていきます。向こう側は 15mm ほど残してください。端まで行ったら最後のところも細く切り落としておきます。ホッチキスで留めたところを切り落とすと、同じものが6枚できています。切り込みがない方に水のりをつけます。用紙の頭の部分を角のところに斜めに当てて、キューッと巻き込んでいきます。これで穂ができました。すすきの形にまとめていきましょう。茎は細い方を上にします。穂の根元の部分に水のりをつけたら、細い方の先の穴の部分に差し込みます。葉っぱは根元に糊をつけて、1枚目の葉っぱはススキの先より少し長くなるぐらいに当てて、茎を巻き込むように貼ります。2枚目も根元のところに糊をつけたら、先ほど貼った葉とは反対側に 4-5 センチずらして貼ります。あと2枚ほど同じようにして貼りましょう。葉っぱを広げて曲げていきます。残りのススキも同じようにして作りましょう。ここでは葉っぱにウグイス、穂に肌色を使っていますが、飾りたい場所に合わせて色を選んでください。淡い色なので、濃い色の背景の前に花瓶に入れて飾ってみました。折り紙で秋の花、桔梗を作りましょう。まず折り紙を白い方が見えるように三角に、もう一度三角に折ります。裏返して色が見えるように長方形に2回折ります。山折り谷折りになるように折りつぶして、開いている方から真ん中の線に合わせるように
細長い三角に折ります。しっかりと折り目をつけてください。裏側も同じようにします。これを一度開きます。そして今度は反対側から真ん中の線に合わせて三角に、これも裏側も同じように折ります。この折ったところを開きます。ハサミなどの先を使うと簡単に開くことができます。裏側も2箇所あります。これを縦にして先が合うように半分に折ります。そしてこの部分を下に折って、最初につけた折り目のところできれいに折るとこの形になりますので、小さい三角を上に折り上げます。裏も同じようにします。これと同じように折るところがあと2箇所あります。全部で4箇所できたら、今度は折り目のないところを開きます。で、鶴の足を折る時のように折っていきます。これも同じように4箇所折ります。細くなっている先の部分を1ミリくらい切り取ります。あとでワイヤーを通す穴になります。花びらを開くとこんな花の形になっています。鉛筆など丸いものに巻きつけて花びらをカールさせましょう。葉っぱには色画用紙を使います。3回折ります。1回、2回、3回目は細くなりますので、半分ずつ折って3回、輪になっている方から葉っぱの半分の形に切ります。これを開いて真ん中ぐらいまで切り目を入れたら、糊をつけて交差させて貼ります。このはみ出ているところは切っておきましょう。おしべは黄色のお花紙で作ります。8つに折って手で裂いておきましょう。これで小よりを作ります。指先に液体のりをつけてねじりながら細くしていきます。パーツが揃ったら花の形に組み合わせていきましょう。まず黄色のおしべを3つに折って、真ん中にワイヤーをかけ 2,3 回ねじります。輪になっているところを切って、この付け根の部分に液体のりをつけたら花の中に通します。引っ張りすぎないように気をつけてください。フローラテープを茎と同じぐらいの長さに切って、花の根元から巻いていきます。2,3 センチ下がったところに葉っぱが外側に反るように巻き込みます。巻き込む部分が短いので押さえながらしっかりと巻いてください。これを何本か作ったら、形よくまとめてフローラテープで巻きます。
お好みの花瓶に入れて飾ってください。